7月26日、川崎市にある宮前市民館で、夏休み親子講座、大正琴教室が開かれました。宮前区文化協会では、夏休みに親子が気軽に参加できるお茶や華道などの講座を開催しています。その中の一つ、この大正琴教室は、日本武道館や海外でも演奏の経験を持つ大正琴金伝流の上級師範田辺節樹さんが指導を行う初心者も気軽に参加できる講座です。主にね、主旋律を弾いていくのがあること。参加者は慣れない楽器の演奏に苦戦していましたが、金伝流のスタッフに指の動かし方などを丁寧に教わり、最後には蝶々やもみじなどの童謡を演奏して即興アンサンブルを楽しみました。何か質問はありますか？弦で弾くところが難しかったです。またやってみたいと思います。すごいなんか指が動かすのがすごい難しかったんですけど、すごい楽しかったです。皆さん親切に教えてくださってとても楽しかったですけど、なかなか左手が動かなくて難しかったです。指がこう返っていくところ難しいですね。慣れればそんなに難しい楽器ではないので、まず最初は簡単な童謡で覚えていただいて、ぜひ皆さんに触って体験していただきたいと思います。